皆さんこんにちは。早速ですがこちらをご覧ください。画面上に表示されているセルにランダムに罫線を書いています。これは何の役に立つのでしょうか？しかし今回はこれを作っていきましょう。まずこれを作成するにあたり課題がいくつかあります。画面上に表示されている範囲の取得方法、ランダムにセルを選択する方法、罫線の書き方です。まず画面上に表示されている範囲ですが、アクティブウィンドウ、ビジブルレンジで取得できますのでそちらを使います。次にランダムにセルを選択する方法ですが、こちらは範囲、アイテム、括弧、番号で要素が選択できます。範囲の中に含まれるセルの数は範囲、カウントで取得できます。カウントで値を取り、ランドビトゥインで1からその数までの間でランダムに値を取ることができますので、そのようにします。最後に罫線の書き方ですが、今回一番複雑な箇所です。罫線は線のスタイルと線の太さの組み合わせからなっています。スタイルと太さの全ての組み合わせがあるわけではないため、存在しない組み合わせを選択しないようにしなければいけません。今回はスタイルと太さを一つにまとめた文字列を一つとして、組み合わせの数だけ配列に入れます。その配列よりランダムに要素を選び、最後に文字列を分割します。イメージが湧きにくいと思いますので実際やってみましょう。では始めます。 Alt D O でオプションを開きます。リボンのユーザー設定で開発にチェックを入れます。開発タブからトグルボタンを追加し、プロパティを表示、キャプションをオン、オフにする。次にトグルボタンを押したときに、先ほどのコードが実行されるようにします。トグルボタンをダブルクリックして、トグルボタンが押されたときの処理を記述します。ではテストしてみましょう。うまく動いているようです。大量に引かれた罫線を初期化する処理も書いておきましょう。こちらはマクロの記録機能を使います。Alt と D、M、R でマクロ記録のウィンドウを呼び出し、OK を押して記録を開始します。セルすべてを選択して、Ctrl と1でセルの初式設定を呼び出します。罫線のタブからスタイルなしを選択して、OK を押します。Alt と D、M、R でマクロ記録を終了します。Alt と F11 で VBE を表示すると、先ほどのコードが記録されているので、記録されたコードを選択して、Ctrl と H で置換ウィンドウを呼び出します。セレクションをセルズに置換します。セルズ、セレクトの部分はいらないため削除します。マクロの名前をクリアーに変更しておきます。開発タブからボタンを追加して、キャプションを初期化にします。追加したボタンは、先ほどのクリアーを呼び出すように設定します。以上です。
線の色やセルの色などをランダムにしても面白いかもしれません。まだ慣れていない方はぜひ挑戦してみてください。ご視聴ありがとうございました。よければチャンネル登録とグッドをお願いします。